安4年三代将軍家光がにわかに世を去り、陽君家綱の治世となったが、江戸の町は一見何事もなかったように太平の春を謳歌していた。そっちは何か約束の日に間違えたんだ。いい人の旦那とかドンと鉢合わせかい。そうめかさんの顔は見たかったね。それでどうしたい。両方とも一巻の終わりだろうね。だいたいあの女浮気が過ぎるんだよ。そうそう、凛さんみたいにかなわぬまでも純情一途の方が。波風が立たない。何の話さそれ。またとぼけて、キジの湯のハンさん。なんだあんな野暮てん、のしつけてくれてやるわ。とかなんとかおっしゃって、乱るる思いの胸の内、串持つ手元も怪しげに、ハン様。ちょん。なんでみんなでバカにしてしたなんだよ。向かいに誰かいるようです。いるわけないじゃないか。いたとしたら泥棒ぐらい。泥棒。あ、いた。な、勘弁してください。出来心なんです。あの私の一丁で破いちまって、何が出来心で。お奉行して突き出して。で、それだけはどうか。お聞きして、八丁堀呼んどいて。はい、やめてください。牢屋に入れられるくらいなら、死にます。ちょっと。謝るんじゃないよ、ね、命一つなんだからさ。そのカミソリこっちおよこし。 お役人なんて呼ばないからさ、ね、こっちかわいそうに。なんか欲欲の訳があるんだね、この子。これだ。はい、大手。ちょっと余ったらっしゃい。勝負はこれまでと。悪いね、役をいただき。まだまだ。あ、王様積んだんだよ、もう。将棋知ってんの。ほらほら、ここだここだ。ほら、お入り。心配しなくていいんだよ。おう、ハンさんいるかい。ああ、二階だけど。なんだよ、その人。今日から兵六さんのお友達になる人だよ。お友達。お香です、よろしく。ああ、仲良くしてね。ほらほら、こっちこっち、大丈夫だよ。旦那さん、お凛さんがちょっとって下で待ってますけど。今それどころじゃねえよ。お凛凛凛、金が鳴ると。金が鳴っ、あれ、金が効いてるの。ねえ旦那さん。どういうわけなんだハンさん。私はもうこの子の身の上話聞いてると、気の毒で泣けて泣けて、生実家清義に生まれると苦労が多いんだよね。私なんかもう見たとかもこのバカばっかりやってるけど、本当のところって。分かった分かった分かった。別品の気持ちはよく分かったって。で、俺にその話ってのは何だよ。あ、そうなんだよ。でね、この子をさ、ちょっとここへ置いてやってくれないかね。お願いします。一生懸命働きますから。ほら、こんなに頼んでるんだしさ、ここは一つ男気を出してさ、ね。あ、よし、決まった。ちょっと待って、俺はまだ何を言っちゃいねえ。いや、言わなくたって分かってるよ。じゃあこっちおいで。ほら、みんな引き合わせてやるから。高え給金は出せねえよ。幼い将軍の補佐役として天下の安泰に心を砕く星名正幸である。誰じゃ。甲賀組棟梁皆口喜三太、折り入ってお耳に入れた義があり、参上つかまつりました。
何事じゃ。本日我ら甲賀組の久野一を一名服部半蔵のもとへ潜入させました。知らせによれば首尾よく雉の湯に雇われた由にございます。誰がそのようなことを命じた。私めの独断にございます。何。我ら甲賀忍者が取り潰された伊賀者になり代わってご公儀に忠勤を励む上は奴らの動き並びに服部半蔵を頭と仰いで日本国中に潜伏する伊賀の隠れ忍びの人数所在を知ることが何よりも肝要かと思われますが。無駄なことじゃ。何と仰せられます。どのような手だれ者を忍び込ませたかは知らぬが、たかが女忍者一人に手の内を読まれるほど半蔵は愚かではないわ。しかし半蔵という男についてはわしの方がよく知っている。ご公儀に害をなす男とも思われぬ。お言葉ではございますが、我らがお庭番の任にある以上。もうよい、行け。星田様、今宵のことは何も聞かなかったことにしておくが、よいか皆口。矢に眠れる虎を目覚めさせるようなことがあれば、それはそちの罪と心しておけ。行け。半蔵、そちも苦労なことよ。いかがでした、星名様の守備を。半蔵の肩を持ってはいたが、あのタヌキめの本心はつかめぬ。まあいずれにせよ、我ら甲賀忍者が末永くご公儀の禄をはむためにはやつらを叩かねばならぬ。今はただお甲からの良い知らせを待つだけだ。気づいたか。まさかかように早く気づかれるはずは。では誰だというのだ。見ろ、伊賀忍法の武器だ。するとやはり半蔵が。入ろう。仕事前に俺も一つ浴びていこうかな。いきなり商売道具落としちゃった。大変だ。すり切れ傷傷、下焼け赤身で何でも焼ける第八釜なんだ。うわ、晴れてる、痛そう。大発だ。へっこむから、ね、何してるの。あ、これへっこんでる。うん、乗ろ乗ろ、晴れるよ晴れるよ。いや、な、今度このものすごいベピさんが来たとだい。まあ、大八さんたら。教えてくれよ。うん、お母さんのこと。お母さんってどこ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 。2階よ。2階か、よし。じゃあ、ガマの第八、よろしく。見た。ねえ、お甲さんって年いくつ。さあ、まあ嫌ないくつでもな、そんなものな。好きな人いる。体ごと惚れちまってるような相手。知りません。かわいい。第八さんのガマの油って効くのかしら。効きますよ。さて、お立ち会い。
第八釜の油をちょいと塗ればご覧の通りの姫よっ。どまあ鮮やか。ねえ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 、もっと見たい。見せて。よし、じゃあとっておきの見せちゃおう。いいかな。何つけたここに。よく見てごらん。よく見ないと分かんない。あたーこっちも。あ、どうぞご遠慮なく。大八さん、油売ってる場所が違うんじゃないですか。ああ、商売商売。お邪魔さん、お邪魔さん。辛くないですか。いえ、ちっとも。楽しいですわ。楽しいですわ。油売っといれよ。売ってきますわよ。面白い方ですね。さあさあ、いらっしゃいいらっしゃい。ご当地初お目。あ、死んでる。死ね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 。山、谷、見慣れぬ顔だが、お主どの組の甲賀衆だ。伊賀の忍びに指揮をという言葉はねえ。ただ敵を倒すのみ。5番で2両。つかめたか。いえ、半蔵は何もいたしておりません。そんなはずはない。すでに6人もやられておる。でも手ぬるい。何としてもつかめ。たとえ一刻たりとも半蔵から目を離すな。行け。ザルか。俺は確かにこの目で顔を。俺はまだ何も言わんのに、あんたどうして大猿だと分かったんだ。実は
大猿が何度も言ってよこしている。伊賀忍法は甲賀に勝る。それなのになぜ我々は日陰に埋もれねばならぬのか。気持ちはわかるが世は大変だ。俺たちはただ一朝断る日に備え伊賀忍法の技を磨き続けるしかない。大猿はそうは思ってくれぬ。生地腕が立つだけに遠く紀州の里から江戸の皿を睨んで悔し涙を流していたんだろう。私は再三再四密書を送ったのだ。今京さんが言ったことだが、大猿は手下を連れてこの江戸に乗り込んできた。そして甲賀に戦いを挑んだのだ。ハンさん、これは大変なことになるぞ。大猿だけじゃない。これを口実にされれば俺たち伊賀者は公儀の手によって抹殺。分かっておる。京さん、一刻も早く大猿を探してくれ。どこへ行くんだ。頼んだぞ。半蔵か。ご無礼承知の上参上つかまつりました。よほのろ大事らしいが、用向きは何じゃ。何も聞かず、この私に毎年一万両の隠し口を下されませぬか。一万両。さよう。そのような大金何に入りようなのじゃ。ん、言うてみ。先代将軍様のお怒りに触れて十年この方、伊賀一族六を失い路頭に迷い、別れ別れの流浪の果て諸国に散り申した。その暮らしは悲惨の限り、世を忍び草をかじり、妻を色町に売り、娘を目かけに、幼子は飢えて死ぬ。泣き言か。決して。それでも我ら一族、いつの日か人のため世のため役に立つことを信じ、ただひたすら忍びの道を極めております。ために一万両とは生地の金ではない。一つだけ聞かせ。その金を与えれば世にとって、いやご公儀にとってどのような得があると申すかだ。天下太平。それだけか。それが星名様にとって何よりの望みでござろう。こちらにも一つ望みがある。それを飲んでくれれば世が幕閣にある限り一万両の隠し口は与えよう。その望みとは。そちの支配下にある隠れ忍びの所在及びその人員を世に知らせ。それはできぬ。忍びは闇に生きる者。一切が明るみに出てはもはや忍びではない。世は誰にも明かさぬ。天地神明に誓おう。世を信じてくれ。信じておる。二人でこうして膝を交えている限りは。ならば私には世の移り変わりが信じられぬ。この話なかったことにしよう。権力の座にある者は常に二つの顔を持っていることを忘れていた。この甘さがまだ私の未熟。半蔵。恨んではおらん。私が大人であっても同じように返答したかもしれん。ご無礼の段平にご容赦。半蔵。
林さんのですか。いやいやいや、それはおきりちゃんの、私のこっち。すいません。おきりちゃん。すいません。お世話さまです。ちょっとなんか。ねえ、ハンさん、それは一体何するもんだろうね。待ってね。わかった。これはこうするもんだ、きっと。はい。しょ。しょ。しょ。はい。はい。これは両方とも私の。ハンさん、あのお幸って女だな。おそらく甲賀の久の市。やはりそうか。我ら一族の行動を見張っておる。そんな真似はさせん。始末しよう。いや、好きなようにさしておけ。そうか。最初からお幸の正体を知っていて雇い入れたな。お幸の動きで甲賀の思惑がわかるというものだ。伊賀忍法袋返しの術か。今日さ、大猿の行方突き止めたな。やつらは浅草花川戸の見世物小屋にいる。ハンさん、どうしても一人で行くのか。大猿と話をつけてくる。気をつけてくれよ。手だれの大猿一族が20人は揃ってる。と思ったぜ。京之助に見られたからな。大猿、話がある。いいだろう。幼なじみの久々の仰せだ。おっと、でもお説教はごめんだよ。さあ飲んでくれ。久しぶりだな。はあ、飲みっぷり昔とちっとも変わらねえな。ここがお前の城というわけか。まあな、芝居を打ち、曲芸を見せ、日銭稼げでまあまあ細々食いつないとるわ。たまには甲賀衆の懐から小判も抜くだろ。おう、やってくれ。これはな、江戸じゃなかなか手に入らねえ縄文のイノシシの肉だ。はい。おなあ、三代目、覚えてるか。ガキン頃、伊賀の山ん中であんたと二人でっけえイノシシを追っかけまして仕留めただろう。二代目半蔵様、つまりあんたの親父さんだが、えらく褒めてくれてな。
俺たち得意だったじゃねえか。あ？その二代目様がお上に睨まれ、禄を奪われ、煮えくり返る思いで亡くなられて10年。散々だったな。あんたも俺も伊賀門という伊賀門はみんな口には言えねえ辛い目見てきたはずだ。違うか？その通りだ。それに引き換え、あの甲賀の奴らめ、のうのうと公儀お庭番でございかい。我慢ならねえ。腹が立つから甲賀衆を殺すのか？今までは座興よ。甲賀も黙って引っ込んじゃおらんぞ。望むところ。奴らを一気に叩き潰し、公儀お庭番の血を我ら伊賀の手に取り戻す。三代目、あんたは頭として立ってくれ。あんたが立てば諸国に散った伊賀門はこぞって立ち上がる。この通りだ。頼む。大猿、今事を起こしたところで我々に利はない。やめろ。臆したか。伊賀忍法が甲賀に遅れを取るとでも思うか。冗談じゃねえよ。戦いは俺たちは必ず勝つ。そうだろうが。そうだ。愚か者。相手は甲賀だけではない。幕府が動く。我々伊賀一族はことごとく潰されるんだぞ。それがわからんか、おざる。あんた、湯屋の旦那で生きてくつもりか？あ？それとも俺たちは紀州の山猿で口当てさせるつもりかよ。今は耐える時。耐えに耐えて忍びに忍ぶ。これもまた忍法のはず。お前の思うように世の中は回ってくれぬぞ。回してやろうじゃねえか。思いっきり暴れて伊賀忍法をここにありと天下に見せてやる。おう。どうしても聞いてはくれないのか。残念だが、あんたとも今日までの縁、たもとを分かつぜ。大猿、俺は力ずくでもお前を止めねばならん。そりゃ無理だろう。じゃあ、おう。親父、俺の命の行く末しかと見届けてくれ。岡島、ちくしょう、大猿のやつだ。おきりが奴らの行く先をつけてます。
半蔵小前の黒石だな。姿を消した尾行の術は見事だった。だが風上だったのがドジよ。匂いで分かったよ。私をどうしようってんだい。知れたことを慰み者にして殴り殺す。帰って半蔵に伝えろ。俺は逃げも隠れもしねえ。根城はこの奥だ。来るならいつでも来いってな。行け。いいんですか見逃して。三代目はおつけ押しかけてきます。支度をしろ。まずは獅子神中の虫半蔵を血祭りにする。なぜ伊賀者同士で。やむをえんだろう。奴らの暴挙を食い止めねばその災い六十余州の伊賀者すべてに及ぶ。奴らの根城は丸子瓦だな。はい。丸子瓦か。えれえところへ陣取りやがったな。あそこら辺は丸っきりの見通しで近づくだけでも容易じゃねえよ。大猿は伊賀者切っての戦上手だ。どのような仕掛けを構えているやもしれん。俺たち六人じゃ到底攻めきれませんよ。大八、今さら何を。迷っている時じゃねえよ。どうせ死ぬのは一度きりだい。我ら伊賀一族のために大猿を撃つ。
半蔵、命捨てに来たか。許せおざる、俺だって俺だってお前と同じように。生きるも座教、死ぬるも座教。バカな男よ。三代目伊賀を、伊賀を頼んだぞ。服部半蔵と伊賀者たち、公儀に背く不穏な動きはありませぬ。我ら公儀をお庭番にあだなす者はすなわち謀反の心ある証ぞ。高賀衆を手にかけた奴らは伊賀者にあらずという気か。私の知る限り、まことの伊賀者にはそのような愚かしい輩は。もういい、役立たずめ。行け、今一度つぶさに調べ直せ。待て、そちは亡き父の恨みよもや忘れてはいまいな。二代目伊賀組棟梁の手にかかって果てた父の恨みを。どうだ、決して。行け。泰山明道してネズミ一匹というところか。お庭番を襲った不埒者は伊賀者ではなかったと見えるな。いえ、未だ証しなきも確かに奴らの仕業かと。近々必ず。うん。服部半蔵はおとなしくしているか。今のところは。あの男は諸刃の刃じゃ。しかと目を離すなよ。は、抜かりなく。半蔵め、なかなか尻尾は出さぬわ。したたかよの。
する姓をござる。俺だってお前と同じように生きるも座興、死ぬるも座興。バカな男よ、三代目。伊賀を頼んだぞ。ござる、半蔵はこの命の行く末しかと見届け。いつか届けこの想い、いつか届けこの祈り。誰を恨むこと夢と消えても暖かい季節に捨てられた熱すぎる命。遠い歌聞きながら燃やし続けて死と決まった烏山城に徹底抗戦を誓って立てこもる藩士数百、城受け取りを命ぜられた平久保藩の先発隊はわずか十数人で決死の旅に出発する。思いもかけず一行の用心棒に雇われた服部軍団、謀略の渦中で活路を見出すか。次回、服部半蔵影の軍団、悪魔が呼んだ奥州寺にご期待ください。